変わりませんか。はい。乗車したと判断される場合は運賃と追加の運賃をお支払いいただきます。購入した切符 This train is
大阪南港
瀬戸内海には幻のスナメリの伝説がありました。姿を七色に輝かせると言われる何とも美しいスナメリに飾り、海の探検家たちは瀬戸内海に続々と航海に出ましたが、誰一人としてそのスナメリを見た者はいませんでした。時は流れ、ある日サンフラワーは偶然にも家族と離れ離れになってしまった迷子のスナメリに出会います。そのスナメリを助けるため潜水艦に姿を変えて深い海の底へと向かうサンフラワー。果たして2人は無事にスナメリの家族に会うことができるのでしょうか。さあ、深海大冒険の始まりです。
は
ースのチョコレートポテトチップスです。京都バージョンなんですが、新大阪で買いました。なんか新大阪でも2カ所でしか売っていないというもので、ポテトチップチョコレート宇治抹茶と山椒だそうです。ちょっと珍しいです。食べてみます。はい、箱から出すとこんな感じになります。抹茶色です。おいしい。おいしいです。